兵庫県と沖縄県の友愛提携50周年を記念した特別展が姫路市の兵庫県立歴史博物館で開かれています。この特別展は1972年に兵庫県と沖縄県が友愛提携協定を結んでから50年が経つことを記念して開かれました。会場では首里城をはじめとした南西諸島のグスクや琉球王国の社会の仕組みがわかる歴史資料のほか、琉球文化を象徴する美術工芸品、それに沖縄県外で初公開のものを含む民族資料などを見ることができます。また沖縄県における文化の保存と継承を目指す取り組みや首里城の修理の記録なども紹介しています。お城というのも姫路城のように城郭戦うためというのはどちらかといえば生活する空間としてありますので、お城のイメージではない生活とか暮らしのイメージの部分を展示させていただいているので、これはちょっと一見の価値があるんじゃないかなと思っております。特別展首里城と琉球王国は来月12日まで兵庫県立歴史博物館で開かれています。